皆様おはようございます、こんにちは、こんばんは。今日はやっとついに来ました、銀河英雄伝説のアニメ紹介でございますが、これはピーターのアニメ紹介というシリーズ、たくさんの1話だけ見るシリーズで、その中で今後シリーズ化したいものだったり、まあみんながね勧めしてくれるやつとか、私も気になってるやつをたくさん見るシリーズでございますが、昔々からみんな銀河英雄伝説は面白いぞっていう感じには言っているので、私はまあいつか見たいなと思っていて、今日見てみようではないかと思いました。今回はですね、極めて古い方を選んでいるので、こっちの方がみんな面白いって言っているので、まあ、とりあえず見ていきましょうではないでしょうか。ちょっとね、いつもと若干レーシオが違うんで、ちょっとブワーンってなってるんだけど、この時代はね、16×9 じゃなくて 4×3 だったからね。おおお、こりゃ古い感じのバトルシップを作ってますね、絵的には。いやー、もちろん、おいおい、すいません、ちょっと事故があって、うちの猫がめっちゃキーボードわーっとやったから、ちょっと一瞬おかしくなったんですけど、今後は視聴中にはないように心がけます。猫くん、猫ちゃんだけどね、猫ちゃん何してんだ。はい、実はやんちゃなんですよ。まあ一緒にね、一緒に銀遊見てるっていうことになります。はい、レッツゴー。エピソード1、いや、いつもより戦争によって残されるのは無人のあれのだけだ。そして刻まれた傷は時の流れとともに消えている。なかなか音楽がいいんだけど、じゃあなんかマイクのクオリティ、いやもう声優のクオリティすごい高いんだけど、なんかマイクのクオリティって分かっちゃうよね。うわ、結構複雑なストーリーになりそうやなこれ。ああ、こいつはスイスやのか。いえ、そういうところって危ないぞ。おいおいおい、フランスとイギリスの戦争見てやねえか。でもあれ100年ウォーって戦争ってずっと戦争してるわけじゃなくて、なんかたまにやめたり休止したりまた続いたりとかだったんで、これは本当に休止とかなしだったらなかなかやばい話だ。おお、でもすごいね。待ってや、なかなかスターウォーズの雰囲気もします。いや、すげえスターウォーズの雰囲気がする。まあそりゃそうか、だって音楽すらスターウォーズって感じがするよね。非常に似たようなタイミングで両方作られてるんですけど、この時代はやっぱり、いつもじっと同じ場所で瞬き続け、私たちを見守ってくれる。はい、あの星の群れに比べれば我々の戦いは小さなものなのかもしれません。そうだな、我々が見ようとしているものに比べればはるかに小さな戦いで、哲学的やな。それも死ぬぞ。
これにつき五人の提督が閣下に緊急にお会いしたいと述べました。さぞや我が軍の老いぼれどもは顔を青くしてくることだろう。青くしてくることってつまりどういう意味なんだろうか。司令官閣下、意見具申を許可していただきありがとうございました。ケイラの言いたいことは分かっている。これが不利な状況にあるとケイラは言うのだな。まあそれはそうだろう。ただ不利な体制にあるのは事実です。被害を最小にとどめるための手段が必要です。OK。 つまり撤退せよというのだろうが、そうはいかぬ。そうはいかぬと。思いもよらぬことだ。なぜです。理由を。かなりやばい状況になってるけどね。より圧倒的に有利な体制にあるから。そういうこと？逆じゃねえの？あなたに何が見えてるのか、司令官殿。お前らはあれだね、防衛国。はいはい。まあ第二次大戦とかのアメリカやったことなんだよね。最初の前半。非常の空論です。うまくいくはずがありませんぞ、閣下。このような。おお、いい。ケイラは私の指揮下にある。なんでこの若者なのに司令官なんだろう。ケイラの任を解き、厳罰に処するだけのこと。もうよい、退出せよ。話は終わった。こいつなかなか、俺の上司だったらはかなり嫌なんだけど。っていうか、あれじゃ絶対に嫌われちゃうぞ。金髪の子ぞ。うん。最後のやつはなんかちょっと違うことを考えてるように見えたよ。戦いに勝てば消える。今日は姉君の誕生の日ですか。姉は何？王族。王族と結婚してるってこと？すげえベルサイユ的な感じだねこれ。この人が姉上か。恐れ多いことながら。はあはあはあ。ちょっと待って、なんだ、結構戦ってんな、ワッパのこと。チークとかラインハードとか、やっぱりすっげえドイツ的な名前してるんだね、みんな。そう心配するな。それで帝国で話してもあるし、やはりすっげえドイツ帝国っていう来期からする。でも多分このアニメって我々敵ってなんか考え方なのだろうか。うん。戦は読ませてもらった。うん。ささか慎重論すぎる。敵に比べ我が方の関数は倍だ。逃げ道を考えて戦っている状態ではない。なぜ今さら負けない算段をせればならんのか。しかし戦場では何が起こるかわかりません。結構保守的な考え方なんですよね。やば、却下したのか。君に含むところがあるわけではないぞ。そのお言葉だけで十分です。ではなるほどね、却下されて。そりゃ嫌な気持ちなんだろうな。またですか。どうも教習が悪いらしく、私の答案はいい点数が
ない。仕方ないですよ。あいつら年を取り頭が固くなってるんです。本当年は取りたくないね。で、ご老体たちにお任せして。負けたら年取らなくていいぞ。数の上ではね、勝利は約束されたようなもんだ。だが、だが敵の司令官はやっこさん。ローエングランハーク、ラインハルト。あいつはやべえって話か。ヤッコさんやな。だから目が離せない。私の作戦を却下した司令官でもね。さあ行こうか。どこに行っちゃうの？読ませてもらいます。なかなかでも興味深い感じですね、このアニメって。こういうね、戦略的なものが大好きなんだよ。なるほど。帝国の人事でかつて共に戦った参謀が今回ほとんど参加していないのだ。戦いは一人では戦えん。優秀な参謀がいて正確に作戦を実行できればこそ勝利をつかめる。なるほど。だから部下は使えぬって話か。今のなんか結構お互いの悪口を言ってたようには聞こえたんだけど難しい日本語やな。軍の人事には口を挟めないしな。他の連中も今はあの方の元にいないそうだ。この人たちが元々の部下か。なんで話したんだろうか。なんだい？なんだいその目。いや対戦が始まるのか。いやー気になるな。どうなるか。見事の作戦だろう。ポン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 。いやー音楽いいよなー。このリアルの本当にオーケストラがやってる音楽とかやっぱちゃうねんな。全艦隊正面の敵に向かえ。お、もちろんだ。なんだとそんな非常識な。ありえぬことだ。私がヤッコさんなら同じことを考えたはずだよ。困ったもんですよね。ですよね。先手取られたな。敵正面を攻撃せよ。 OK、 左と右はどうするのか、それも気になるのですが。あなた方の、え、今ガンダムみたいなやつを出したのか。この状況を包囲される危機と見ず、分散した我が軍を確固撃破する好機と考える。やはり敵さんはそれを考えていたんだ。これに対する対策は読んでも無駄だよ。もうその作戦を使う余地はない。だがまだ別の手はあるが、ただそうしなければ4万隻の艦が2万隻の艦に全滅させられ、敵に損害はほとんどないだろう。マジか。結構でも崩れていってるな。勝つのが当たり前ではない。おっしゃる通りです。でもその理由は教えてくれ。ああ、なるほどね。だから2万があっさりと1万3000倒すだろうって。まさか真正から攻撃しちゃおうとは思えねえだろうと。スパルタニア、この人の方がスパルタを握っている。スパルタというとギリシャね。これでは腹に火薬を加えて撃ってくださいと言わんばかりではないか。
もう遅いんじゃないかってなりますね。いやもうお前らここで死ぬかもしれないけど。よし、第二艦隊、第四艦隊救援に出撃。待ってください。我々が到達した時には戦闘は終わっています。で片付けられちゃうってことか。第二、第六艦隊より早くどちらかの艦隊の背後に回り攻撃をかけるでしょう。我々は先手を取られ、しかも現在のところ取られっぱなしです。これ以上敵の思惑に乗る必要はないと考えます。ではどうしろというのだ。第六艦隊とは戦場で合流せず、まず一刻も早く最短距離で別の場所で合流するんです。ほうほうほう、これでビュッてするんだね。26,000。そうすると相手は攻撃できなくなる。以上の勝負ができるでしょう。すると君は第四艦隊を見殺しにしろという。いやもうあれは殺されてるって話やな。宇宙です。戦場まで何時間かかるとお思いですか。しかし友軍の危機を放置してはおけん。では結局三艦隊いずれもが敵の格好撃破戦法の餌食になってしまいます。そうとは限らん。第四艦隊とてむさむさ破れはすまい。まあまあまあ、結構根性論の話になってますねこの人。宣告も申し上げました。第四艦隊を指揮するパストーレ中将は私の友人であり百戦錬磨の猛将である。簡単に負けるわけはない。おい中将、我が軍は友軍を見捨てはしない。じゃああなたはそう負けたいんですね。第六艦隊に友人がおります。ミスミス今生きている第六艦隊を失いたくありません。そしてこの第二艦隊、たとえ第四艦隊を失うとしても。第四艦隊の状況不明。不明な以上望みは第二艦隊は。そっか、分かったわ。そこまで。まあお前がそう言うならね。策を考えなければならない。せめて生き残る手をね。俺じゃ救助に行って二重遭難する。いやー困りますね。もう一つの大上は頭固いってやつですね。あそこの作戦参謀は私の同期で優秀なやつ。ラップ先輩のことですね。ああ、上官さえ良ければ彼の意見は聞き入れられるはずだ。私なんかと違ってね。どうだろうか、ラップのところ今から飛びますか。ラップさん、あなたの方ではどうなってるか。これ第六？今何と言った？はい。すでに第四艦隊は敗北したと将官は予測します。第四艦隊を見捨てろという。はい。それよりも無傷の第二艦隊と一刻も早く合流すべきかと。合流すると。第四艦隊の戦ってる戦場でな。それでは間に合いません。我々はミスミス敵の餌になってしまいます。敵の餌？敵を餌にするのは我々だ。我々は第四艦隊。超根性論になってるよね。お二人とも大変ですね。まあ結局向こうはね、頭柔らかい、頭いいやつが上に立ってる。そして総括。次の戦闘に備えて戦力を温存しておくことだ。わかりました。ほら。態度も少しは変わるだろう。変わらざるを得ないでしょう。彼は、次に左右どちらの艦隊を攻撃すべきだと思う。彼はね、なんか面白いね。ヤンとかラップとか、もし一番上に立っていたらこういう感じだろうなっていうものは彼だ。わかっていたのだな。ではその旨を全艦隊。時計方向に進路を変更しつつ進み、敵第六艦隊から攻撃する。かしこまりました。はあ、なるほどね。意義でもあるのか。いえ、そうではありませんが、この時間を利用して兵士たちに休息を取らせてはいかがかと思います。ああ、そうだな。それはいい考えやな。時間は1時間半ずつ2交代で。超頭いい。やっぱり俺たちはラッキーかもしれませんね。ああ、うちの若い司令官はなかなかやるよ。そうやな。まあ一回寝ろ。
なりの怪我ですね。今時怪我くらいじゃなかなか死ねない。俺の片腕だって。おお、サイボーグになったんだね。戦争は一発でドカンだ。だから怪我人も少ないがね。結局死ぬか生きるかさ。なるほどね。めっちゃわかる。でもタンクベッドで1時間睡眠じゃね。あいつは1時間で波の8時間分は疲れが取れるよ。すげえ。戦争中には夢を見る必要はないさ。どうせ見たって悪夢だけだよ。いや、よく説明するな。このなんか普通に人たちがこの世界で生きている中で、テクノロジーとかいろいろ説明してるわけなんだよ。ちょっと強引だけどいいと思う。めっちゃわかりやすい。ああ、合流しなかったからこうなるのさ。まあそれでみんな殺されてしまうってことですね。ラップは結局殺されてしまったんだな。監督はクソバカだから。かわいそうに。いやー、戦争ってやつはな。じゃあまあ、そういうことですね。帝国の方は恵まれてるわ。上には頭いいやつがついてるからって話や。カカ、全艦攻撃準備を。そうだった。私は簡単にはやらない。攻撃しちゃうんだね、逆に。先手を取らないと。もはや勝利は確実です。最後まで手綱を緩める。まだ何が起こるかわからない。あの艦隊にあの男がいるとしたら。ヤン・ウェンリー巡将。ヤン・ウェンリーはそんなに何の売れてるやつなのか。だが、そう言いながらも、その後、上昇の英雄と呼ばれたラインハルトは、ほとんど勝利を確信していた。まあ、今回はやっぱあれだからさ、なかなか、2万で4万倒すとか、よっぽど相手が弱くないと、そんなやすやすとできないことや。本当に司令官の実力の差がやばすぎた。どうやってあの司令官たちは司令官になったんだろうか。または今までずっとあの5人の下のなんか、老人の司令官って言ったじゃないですか。あの、帝国の方にも。あいつらとばかり、やり合ってるから、今まで、なんか、戦略は弱くても大丈夫だったかもしれない。けど、おお、こいつ本物だってなった時には、ちょっとレベルが違いすぎた。いやー、いいね。双方には主人公が出てるってやつでしょ、これは。だから両方もしっかりとストーリー分かっちゃうと、あ、これね、一応マジでマジで、あの次回予告は見るべきでないっていうことは聞いている。もし続き見たいのであれば、絶対に予告見たらあかんって。もう台無しになるって話聞いたんで、ここには終わりするんですけど、皆さん、なかなかでもこれクラシックって言われてるんで、まあ、
品質は高いことは一応期待していたんですけれども、これはね、なかなかの、どう説明するべきなんだろう、よく考えられたものなんだよね。なんか簡単に作られないものだと思う。なんかあんまり独断で作られてなさそうのような。でもハンターハンターだったらさ、一人が作ってるじゃないですか。だけどすごい奥深い、いろんな側面ではそのような雰囲気がするんだよ、このアニメは。よくよくよくあるアニメは一つの部分だけめっちゃ絞り取って、ここだってなっている感じがするじゃないですか。だけどスタートレックとか、まあ、スターウォーズも同じ、なんかスターの話だから、そういうの例えにするかもしれないんだけど、それだったらライターのチームがいるわけじゃないですか。でワールドビルディングってすごい重要。新しい世界も作っている、その世界のいろんな部分を作ってて、戦略とかいろんな面白いものを考えたりするんですけど、そのような匂いはするんですよね、このアニメって。本当に一人だけ作ってるんだったらものすごく優秀なんだけど、複数の人が作ってるのかな、俺が考えるには多分そうなんじゃないかなと思うんですけど、でもなかなかびっくりすることが多くて、漫画家一人で考えたりする、このアニメの経路ちょっとわかんないんだけど、非常にインプレッシブですね。マジで感動する。ゲームオブスローンズとか、そんな感じでもするよね。非常にこれは深いアニメやというふうには思いました。楽しかった。満腹です。このアニメを見て足りないと思えない。音楽もいいし、考えもいいし。まあちょっと老人には厳しいなとは思うんですけど、みんな使いなさすぎて。だけど、まあ面白いです。やっぱり結構時代は感じるけど、いい意味では感じると思っています。ではでは、皆さんどう思いましたでしょうか？ぜひコメントのところで教えてください。あと今後もたくさんアニメを見ていきたいと思っておりますし、このシリーズでもいろいろ見たいと思っているので、見てほしいやつがもしあれば、ぜひ教えてください。バイバイ、おおきに。